さて、今並木先生って日本代表なんですよね。あ、そうそう、前のムーホンっていうところも日本代表だったんだけど、今はリタイアしたんで別の組織にちょっと入ってくれて、平たく言うと、うん、まあ世界 UFO 機構みたいな、うん、そうそうそう、連合みたいなねなんかね それってみんなが集まる会議とかあるんですか？なやってないんで、今ちょっとねジジイばっかりなんでね、ダメなんですよ動きが悪くて。あんだけ機動力がある UFO を研究してる組織の皆さんが機動力がない、みんなもうね高齢化しちゃってね。俺だって76歳ですから、ね、若いですよね。いやいや、でも組織はどういうことを話し合う組織なんですか？これが全然軸がなくてダメなんですよ。なんかちょっとこっち日本発信でちょっとちゃんとしようかなと思って。じゃあ日本もリードしてくる。一昨日メール出したの、はいはいはい、日本でこれから俺そっち海外のありやるからよろしくね。だから来年ちょっと世界的な動きをしようかな。ちょっと僕らからすると秘密結社みたいな。そう、なんかね、だから前あったムンホンっていうのは毎年世界大会やってて、そこはすごいんだけど。そこはどういう話するんですか？その時の話題テーマ。最近で言うとアメリカの軍が UFO を認めたとか。あ、そうそう、今年はね。だ、僕行った時は秘密の宇宙計画っていうのがあって、 NASA とは別にもう一個宇宙のそういう計画があって、ですごいのを飛ばして、で太陽系を守ってるそういう軍団がいるっていう話で、月の裏側に基地があって異星人と共同のねあるっていう話なんです。それを話してる、うん、そのリサーチャーたちがいっぱい出て話してる。今出ましたの話、月ってね、うん、常にこう地球側に同じ目を見せてるから、うんうん、だからその裏側ね、知らないんだよねって言って、はい、裏側行ったらもう基地がたくさんあって宇宙人がいっぱいいるっていう都市伝説あるじゃないですか、うん、共同基地があると言ってるわけです。で今度来年アルテミス計画で行くじゃないですか。そこで分かりますよね、どうなるか。そうなんですよ。あれ飛ばす国どこでしたっけ？ね、アメリカ。アメリカが月の裏側、うん、だからアポロ計画行ったじゃないですか。最後の時にもう来るなって言われた。誰に？月の住人に。月の人たち来るなって言われたのに行っちゃうんですね。だからそこでストップしたんです。アポロ最終の17号で終わったじゃないですか。あそこがラストで。ただその前ですよね、月行ったのは。だから最初にアームストロングが着陸したじゃないですか。あの時月の裏側入ると通信が途絶えるんですよ、はいはいはい、でその時ブラックボックスに会話が記録が入るわけ。その会話記録の一部がリークされて出たんだけど、そこにすごい会話が入ってる。どんな会話だろう。いや、道路があるとか、言ってるわけ。建物があるとか、もっとすごいのはクレーターの中に、ね、捕虜収容所があるって言ってるわけですよ。捕虜ってだってだから大気があるわけ、酸素がある、酸素クレーターの中に。で三角形のそういう建物の中にあいつら出らんないよなって言ってるわけ。そこに収容されてる捕虜ってのは地球人じゃないですか、うん、そうそう、連れてこられてる。地球人？じゃあもしかしたらその地球上で行方不明になってる方とかが月に、うん、だってさ、とんでもない人数がいるじゃないですか、 いなくなってる、はい、その一部が月に行ってるかもしれない。神隠しとか言われてる昔からそうなって、もしかしたら月に連れてかれてる可能性があると。で月ってのはすごいレアメタルの宝庫なんですよ。で月でいろんな画像で掘削マシンみたいなの映ってるんですよ、コロコロ。であと掘削した跡みたいなのもあるしね。まあね、なんかこの昔からね、なんかこのかぐや姫の話なんかでも月に帰ってくるとか。ほら、かぐや姫来てんじゃないですか、月から。そうですよね。死者が。で、なんかあれ。だってあれで光線浴びてみんな動けなくなってるじゃないですか。あんな完全宇宙人ですよね。いるんですよ。UFO ですよね。月の先住民がいるんですよ。ってなると、やっぱ月の方が高度な文明をもちろん持ってる、ね。月の方がだって地球より古いっていうのは分かってるんですか。アポロが持ってきた岩石、地球より古いの。あれびっくりしました。あれ実際こう調べた時に、うん、なんかね、僕が教科書で月っていうのはね、昔こう地球からこうパーンってこうね、うん、隕石からぶつかって割れた破片でそっちでこう回ってるって話ありましたけど、違う違う、月の方が古いんだっていうことになると、え、じゃあどういうことなんですか。でさらにね、うん、ちょうどいい位置に月があるわけですよね。だから月と太陽の主直径って一緒なんですよ、こうやって見たら。普通じゃありえない、なんであの位置にあるんだってね。あの位置にあるから生命が誕生した。でもっと近い位置にあったんでしょ、昔月は。あ、そうなんですね、うん、であれで海をかく乱して生命をこう誕生させた。だから人間は海から来たって言われてるんです、ね、月があることによって引力が生まれるから、うん、で潮の満ち欠けもあるしっていうことで、それで
だって今だって人の精神に関わってるじゃないですか、月の引力。満ち潮の時に生まれて引き潮で死ぬ、どちらか。あのやっぱりこう満月になると人はこう高揚してしまうとかね、犯罪率が上がるとか、そうそうそう、株価がどうとかって話ありますよね。だから女性の生理も大丈夫、28、はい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 、月なんですよね。そうです。じゃあ月から来てるかってこの話になってますよね。で、あの僕面白いのがなんかその運ね、うん、運がいい人のことを月があるとか言うじゃないですか、ついてるみたいな、うん、だからやっぱこう月を味方につけるみたいな。だから夜に強い人は月の引力に強いわけ、影の力ね、引力。それと月の住人の、うん、だから波動があってのかもしれないし、今月の裏側にそうやっても宇宙人がいっぱいいるって話もありましたけど、うんうんうん、もう一つの都市伝説で、うん、月空洞説ってのもあるじゃないですか。昔流行った。だってあの地震が測定したらガランドっていうのは分かっちゃったじゃないですか。普通で中がこう詰まってれば、うん、そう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 、なんだけど空洞になってるような、うんうん、ずっとだから振動、うんうんうん、ずっと振動してるっていうね、うんうん、そうそうそう。だからそうなった時に、うん、だから一時期ね、じゃあ月自体が宇宙船なんじゃないかっていうね、だから分かんない人は持ってきたかもしれないです。すごい文明、超文明があれば簡単かもしれないしね。だからちょうどいいあの位置に止まってるっていう、そうそうそう。だから極論して太陽系作ったやつらがいるっていう、本当のクリエイターが。それ宇宙人ですか。まあそうなりますよね。よく、まあ、昔からね、うん、そのまあ、地球上にこう文明がたくさん生まれます。そういう時になんかこう神様はね、上からこう来る、で神様に向かって生贄を捧げるとか、で神様っていうのは自分らよりもね高度なねもう考えを持ってるって、上から来て僕らよりも高度な文明を持ってるって、その宇宙人じゃんって思うんですよ、ね、だそうですよね。で、やつらやっぱ邪悪なんですね。邪悪なんですか。地を好むから、だから生贄を求めるじゃないですか。でそういううちに紛争が多いじゃない、中東なんか。本当神のああいうとこ、神のうちに紛争だらけじゃん。神の遺伝子が入ってるから。だから戦うんですよ。それが、そうさせてる。そうそう。インカとかあっちもそうですよね、前はまだ生贄がさ。そうですね、そうですね。血を欲するんですよ、その神は、やつらは。だからっていう。という説があります。説が、説がね。僕の説じゃないですか。もう一つその説もあって、並木先生よくおっしゃるのが、うん、その宇宙人とか UFO は地球人のことを見守ってくれてるんだっていう、うんうん、あ、だ今地底人がいるんじゃないかって話もあるしね。地底だから地球の中じゃないですよ、そのちょっと下のとかね、そういう空間があってっていう話もあって、だからこう人類がやっぱりね、うんうん、特に愚かなことで戦争を起こしてしまうとか、あとやっぱりね、もう手を出したらいけない、その核なんてものにね手を出したりすると UFO がもうたくさん攻撃される。だって UFO が世界の話題になったのは原爆事件やってからですから。ロズウェル事件1947年ですからね、あの45年か原爆初めて、ね、そうですね、あの、まあ、第二次そっからですもん、来たの。原爆の日から宇宙からでも見えるんです。当然月からでも見えるし、で奴らどうもあの核が嫌いなんだよ、あの核が毒薬になってんじゃないかな。あとはやっぱり地球人を見守ってるから、うん、そこには手出しちゃいけないよ。ああ、そうするともう本当に地球自体が滅んじゃうから。だからほら汚れちゃうのが嫌なんでしょ、宇宙空間もプラス地球も。で今やつら 海にいるって言われてます。え、これ本当に僕あの目から鱗だったんですけど、うん、すっごい勢いでいろんな話出てきてませんね今ね。海にガンガン入ってくんですってね、そう UFO が。そうです、宇宙より分かってないです、海の海底なんですよね。海に潜るときも周りのあれでスーッと入っちゃう。